本日備後西条駅にお立ち寄りいただき誠にありがたき、衷心より厚く御礼を申し上げる次第にてござりまする。でこれで焦ることによって通年に緊張があってんですよ。あと連写するだけです。そうすると、まあ、編成写真の基本は列車の右側と左側、まあ、空いている空間がほぼ同じでなくちゃいけないというルールなんですね。バランスよくなっちゃう。なのでこれで連写しておけばどれか1枚が一番バランスがいいのができたんです。左からか右からがいい。